今日は気球と気管の奇跡の街カッパドキアについて視聴者さんからの質問に全てお答えします。はい、どうも、夫婦で世界旅行をしているゼウです。スミです。このチャンネルでは一生に一度は行ってみたいっていう場所をすべて回りながら世界各国の絶景をお届けしております。今日のテーマは地球3周目の夫婦がカッパドキアに関する視聴者さんの疑問をすべてお答えしていこうと思っております。で、僕たち以前地球2周した夫婦がおすすめする海外の旅行先ランキングということで、そのランキングの中で、僕たち本当に世界旅行している夫婦としては友達とかからおすすめの国ってどこって、ざっくり聞かれるで、質問を受けまくりすぎて作ったのが、そのおすすめの国ランキングっていうランキングになるんですけれども、そのランキングで一番おすすめしたいっていう国が今回ご紹介するカッパドキアになります。カッパドキアってさ、地球上で一番感動する場所だし、空一面に広がる気球が本当に感動した。いや本当にね、このカッパドキアは地球上でここでしか見れないっていう奇跡の絶景見れるんで、本当に世界旅行してる僕たちとしても超おすすめの国なんですよね。それでまずカッパドキアってどんな場所じゃっていう話、概要を説明していこうと思うんですけれども、カッパドキアはアジアとヨーロッパの境目にあるトルコの中央部にある乾燥地帯で、街全体はホテルやレストランなど建物も含めて独特な形の石灰岩で構成されています。風が強い日を除いて一年中毎朝気球に埋め尽くされた感動の絶景を見ることができます。石灰岩を掘ってできた洞窟状のケーブホテルと伝統的なラグやランプ、猫様たち、そして空一面の気球、この奇跡の要素が詰まった雄大な景色は一生に一度は見るべき絶景にふさわしいと思います。ゼオ級の冒険ではカッパドキアで過ごした7日間の Vlog っていうのを以前出してて、もうこれねめちゃくちゃ人気で、なんとあの歌手の青山テルマさんも自分のストーリーに上げてもらって、このゼオ級の冒険のこの Vlog いいぞみたいな感じで上げてくださってから、超名作って自分で言うのもなんなんですけど嬉しかったよね。そうめちゃくちゃ人気なんで、ぜひともねこっちは見てください。この Vlog 絶対見てほしいよね。いや見てほしい本当に、ね、私さ、この Vlog 一番好きでさ、好きすぎて好きすぎて震えてるわ。いやそれ西野かなりまあ一応、Vlog も見てほしいんですけども、今回その改めて Q&A の中でもスポットを紹介していこうと思うので、カッパドキアがざっくりどんな場所かっていうのもこの動画を見て知ってもらえるんじゃないかなと思います。はい、ということで前置きはこのあたりにして、カッパドキアに関する視聴者さんの質問全部答えていこうと思います。でまずは、いろんな角度の質問あると思うんですけれども、カッパドキア旅行に関する基礎的な質問に関してお答えしていこうと思います。じゃあまず1個目から行ってみましょう。まず1つ目、ネベシェヒル空港からギョレメまでの行き方を教えてください。ギョレメっていうのがその気球が上がる町なんですけども、ギョレメに行く一番近いというかメジャーな空港がこのネベシェヒル空港っていうところになるので、この空港からねこのギョレメの町結構遠いんですよ。40キロぐらいあって、どうやって行くのっていうところの疑問だと思うんですけれども、僕たちは泊まるホテルに先にあらかじめ頼んでおいて送迎を頼んでおきました。でその送迎するバス、バンみたいな車かな、ローカルのバンみたいなやつに乗せてもらって空港からホテルまで送迎してもらいました。これね他の方法もあるのかどうかはちょっと正直わかんないんですけど、ちょっとね値段は確か若干高めぐらいだった気はする。安くはないなっていう、言うても1人5000円前後ぐらいで格安ではないんですけど、このギョレメのカッパドキアの街って本当に土でできてて、スーツケース運ぶのとか、坂とか階段とかめちゃくちゃ大変なんですよ。なのでホテルの人に頼んで空港からホテルまで送迎してもらって、ホテル着いたらスタッフの人にもう部屋まで持ってってもらうみたいな、これ結構楽だし、そうじゃないと結構きついんで、普通にねホテルで送迎頼むっていうのがおすすめかなと思います。じゃあ次、おすすめの訪問時期はありますか。なるほど、時期に関する質問、時期ですね。で僕たちは12月に行きました、で気球自体は1年中一応飛ぶので、なんか佐賀県のお祭りみたいに1年に1回とかじゃなくて、各国でもあるじゃないですか、お祭りのこの日しか飛ばないみたいな、じゃなくってカッパドキアは基本的に1年中飛ぶっていう感じです。ただ冬の時期とか雪が降ったり風が強い日は気球飛べないんですよ。なので冬の時期を避けて、大体5月から9月
月ぐらいが、まあ、安定して気球が飛ばせられるっていうことで、一般的にはそこがハイシーズンっていう形になるかなと思います。で、一応補足しておくと、この5月から9月の中で結構ね乾燥地帯で暑いんですよ、夏は。でなので6月はめっちゃ暑いっていう風に言われてるので、帽子かぶったりサングラスしたり暑さ対策してもらうっていう感じがおすすめかなと思います。で僕たち言った12月に関しては、気球は本当に天気なんで分かんないというか、まあ、当たり前ですけど誰にも分かんないで、どんぐらい飛ぶかっていうのは本当運次第なんですけども、僕たち言った12月だと8泊9日、あ、要は8日間飛ぶチャンスがあって、で6回気球が飛んだので、だいたい8割ぐらいの確率で飛んだってことで、まあ結構ラッキーだった方かなと思います。本当になんか5月に3日間行って一度も飛びませんでしたみたいな方もいたんで、正直もうこれはね運ですね。いや本当にね、この天気ばっかりはお金じゃ買えないし、本当にもうね得積んでもらうしかないんで、間違いない。で僕らになんか飛びませんでしたとかっていう DM もらったりとかするんですけど、もう僕らごときがどうするもんでもできないんで、いや本当にね、本当得積んでもらうしかないかなと思います。はい、スミちゃんなんか得積んでた？得積んでるよ毎日。あ、そう。何してんの、スミちゃん？毎日8時間寝ること。なるほど。次の質問、はい、カッパドキアの治安を教えてください。なるほど、治安はね基本めちゃくちゃいいです、うん、本当に親日国だけあって、トルコ全体そうなんですけど、親、うん、日国家だけあって、本当日本人見るとめっちゃもうテンション上がっちゃう、うん、ああいうジャパニーズみたいなテンション上がっちゃうみたいな感じで、すごい人懐っこい方が多い国っていうのが、まあ、カッパドキアを含めたトルコのイメージになるかなと思います、まあ、唯一気をつけるとことしたら、まあ、絨毯とか物を売ってくる系の人が街に結構多い、あ日本人イエーイみたいな感じで最初こう仲良くなるんですけど、なんかお茶でも飲んでくみたいな感じで、なんか絨毯売る場所に連れてかされるみたいな、うん、っていうのがあるぐらいが、ね、まあ唯一気をつけるとこかな、うん、それ以外は別にスリとかあったり強盗とかある感じではないので、うん、本当にまあ過ごしやすいっちゃ過ごしやすいかなっていう感じです、うんうん、なんかパリとかみたいにスリを気にしなきゃいけないっていう場所ではなくて、うん、ある一定は基本ベースで気をつけた方がいいんだけど、うん、そこまで気にしなくても楽しめるのがカッパドキアだったかな。そうだね、うん、なんか街行ったら感じると思うけど、もうスリどころじゃないっていうか、なんかちょっと街が変わってるから、うん、そんなスリとかはないって感じですね、うん、あとは基本も来てる方って観光客なんで、観光客同士あんまりスリってしないじゃないですか、うん、そこは私はあんまり心配なく楽しめたのはすごい良かったかなと思います、うんうん、じゃあ次の質問いきます、はい、来週カッパドキアに行きます、ここもあるべしみたいなお店とかスポットあったら教えてください。なるほど、まあカッパドキアの過ごし方としては、基本ケーブホテルですね、洞窟町のケーブホテルのルーフトップから気球が見れるホテルに泊まってもらって、ルーフトップから気球を見るという、うん、これはね、まあ、絶対やってほしい。絶対でね、場所によってはルーフトップがないとか、うん、ルーフトップ登っても見れないとかっていうホテルもあるので、どこのホテルから見れるかっていうのをリサーチして行ってもらった方がいいです。で僕たちもホテル後で紹介するんですけれども、チャーミングケーブホテルっていうところとミスラホテルっていうところに泊まってもバッチリルーフトップから気球が見れたので、うん、ここの2つは間違いなく見れるっていうポイントになってきます。でホテルのルーフトップ以外からだと、ラブバレーっていう、まあ、谷というか、うん、スポットがあるので、ラブバレーの方に行って気球を見るっていうのもめちゃくちゃ綺麗なんですよ、うん、本当にね絵画みたいな、あ本当にそう、めちゃくちゃ感動するので、うん、ラブバレーから気球を見るっていうのも一個おすすめです。あとはトルコの伝統名産品のラグ、絨毯ですね、うん、とかランプみたいな、うん、伝統工芸みたいなものが街中で見れるので、そういうラグとかあとはランプとかを見に行ってフォトシューティングしたりとか、そういうのもねおすすめのアクティビティの一個かなと思います。で少し遠出できるっていう風になると、奇岩ですね、変わった石灰岩の地形ってめちゃくちゃギョレメの周りって見ることができるので、おすすめとしてはレッドバレーっていうところとか、うん、ピジョンバレーっていうところになります。特に僕おすすめなのがピジョンバレーは結構印象に残ってて、うん、ピジョンバレーって本当に鳩をめちゃくちゃ飼ってんですよ、うん、石灰岩にちっちゃい鳩用の穴を開けられてて、そこに鳩がいっぱい住んでます。でなんでこれ鳩がいっぱい住んでるかっていうと、鳩の肥料ですね、糞を肥料にして昔作物に使ってたっていう歴史があるのと、あと伝書鳩にするために鳩を育ててたっていう背景があるので育っていったっていう、ピジョンバレーっていうのは本当にねこの地形変わってるし、うん、だんだん畑というかね、うん、立体的な地形がねもうここでしか見れないっていう本当にすごい絶景好きにはたまらない、うん、たまらない場所なんでねこれは結構見てもらったらいいかなと思います。であとは歴史に関してもこのカッパドキアって結構こう興味深いところもあって、うん、ここの周りってこうイスラム教がもともと根付いてる土地なんですけども、キリスト教が入ってって、その鳩のための巣じゃなくて人間が次はその石灰岩を掘って、うん、イスラム教徒からこう迫害されてたキリスト教の方々が自分たちが暮らすために地下8階穴掘って暮らしてた
っていう地下都市とかもあるんですよ。まあ、そういうね興味深い歴史とかもあるので、そのあたりをこう興味あるところを散策するっていうのは結構ね、うん、もう見どころたくさんなんですけどおすすめの過ごし方かなと思います。スミちゃんのなんかおすすめの場所みたいなのある？私のおすすめは、うん、絨毯屋さんとラブバレーが特におすすめで、絨毯屋さんは本当見てもらったら分かるんですけども、絨毯に囲まれたフォトスポットがあって、うん、ここは本当にカッパドキア、もう世界旅行2年してますけど唯一無二のフォトスポットなんで、うん、ここは絶対訪れてほしいっていうのと、あとラブバレー、うん、カッパドキア中の気球がラブバレーに集まるんで、うん、絶対ここは行った方がいい。確かに、ね、うん、なんかツアーでも行けるし、うん、あとは自分でレンタカー借りても行けるんで、ここは必ず訪れてほしいなと思います。確か俺らラブバレー3回行ったもんね。合計3回だからあの8泊9日のうち3回行ってるんで、そうそうそう、相当行ってるっていうね。自分たちでレンタカー借りて行ったのと、うん、アメ車のツアーと、うん、あとフォトグラファーツアーで計3回も訪れてます、うん、最初ツアーに参加してレンタカーで行った方がラブバレーってめっちゃ混み合う場所と隠れスポットみたいなのがあるんで、最初詳しいツアーで行くと隠れスポットに連れてってもらえるんで、うん、その後に同じ場所にレンタカーで行くっていうのが個人的におすすめのやり方かなと思います。はい、じゃあそれでは次、カッパドキアもそうなんですが、世界旅行での長距離移動の時は何をして楽しく過ごしてますか？なるほど、うん、結構ねよく言ってるんですけども、長距離移動では音楽聴いたり、うん、あと映画見たりして過ごしてます。特にねスミちゃんと僕たちあの車移動が多いんで、うん、7時間ぐらい車移動の時とかは車内カラオケして楽しんだり、あと高校生の時聴いてた曲聴いて夏メロで盛り上がったりとかしてるよね、うん、そうそうそう、これずっとやって盛り上がってるよね。長距離移動で車内カラオケしすぎて喉カスカスなんてさ風邪ひいて寝込むみたいなこともあるぐらいそうそうそう、そんな感じで楽しんでます。皆さんね、あの家でネットショッピングとかするときに Amazon のプライム会員で買い物する人とかも多いと思うんですけども、プライム会員だと追加料金なしでプライムビデオで映画を見れたり、あとは Amazon ミュージックプライムで音楽が楽しめるっていうことで、これはね僕たちも超ヘビーユーズしてるよね。そうだね、これ激アツだよね。特に Amazon ミュージックプライムの方は広告なしで音楽が聴き放題だし、自分の好きな曲を選んで再生できる機能も充実してるし、特に旅先だと曲をダウンロードしてオフライン再生もできるので、これをねめちゃくちゃ重宝してるよね。で繰り返しなんだけど、これらのサービスがプライム会員だと追加料金なしで楽しめるってことなので、音楽聴くときはこの Amazon Music Prime 一択かなと思ってます。概要欄に僕たちが旅先でよく聴いてるリストを貼っておくんで、これ聴いてみんなテンション上げにしてください。はい、じゃあそれでは次、いつも動画楽しく拝見してます、食べるべきご飯を知りたいです。おー、なるほどね、うん、グルメの話です。グルメですね。あ、グルメはお手軽に食べるパターンと、あとちょっと高級なパターンがあって、うん、でお手軽にローカルフードを食べるおすすめレストランは僕ファットボーイズっていう店が結構好きで、うん、ここはどっちかって言ったらカジュアルな感じ、もう現地の人とかのローカルの人も使ってるようなカジュアルな感じ で値段も結構カジュアルな値段で、そうだ、ね、ローカルフードが食べれる。 OK、 めっちゃでかい、結構でかいじゃん、結構安いしでかいね。これがミックスグリルでございまして、こちらが何だっけ、小判サラダ、トルコで言うとサラダか。まあ、そこでこのカッパドキアで有名なところで言うと、つぼ焼きケバブっていうやつがあるんですよ。つぼ、うん、があってこけしみたいな形した金槌かなんかで割ってパリンって割ってから、その中にあるケバブを食べるっていう、うん、ぶっちゃけ味は普通なんですけどまあ名物なんで、これは一回は体験しておくべきかなっていう感じかなと思います、うん、ここでなんかやってくれんの？おぉ、いい、Hey. Yes. Kebab. Soup. Oh. Oh my gosh. Thank you. すごい、これすごい、すごい、ね、石焼きケバブみたいな、確かにこれはおすすめだね。でこのファットボーイズだとイスラム教徒って普通お酒とか飲めないんですけど、トルコのイスラム系ってちょっと変わってるというか、うん、あのお酒を飲んでいいというか、お酒飲む人多いんですよ、うんうん、でこのファットボーイズもお酒も飲めるし、あとシーシャも吸えるんで、現地でこうダラッとというか、なんかゆっくり過ごしたい夜には使うのはファットボーイズおすすめかなと思います。でもう一個リッチなパターンでおす
すすめなのはカルスっていうレストランになります、うん、ここはねどっちかって言ったらリッチな、まあ、綺麗なこうビューが見えてカッパドキアギョレメのビューが全部見えておしゃれな空間でワインとか飲みながらパスタ食べたりお肉食べたりみたいな、うん、そういう時間が過ごせるっていうのがこのカルスっていうレストランになります。ここね店員さんもね結構気さくというか、うん、サービスのレベル高いんで、サービスのレベルが高い場所ってフランクに喋ってくれる、そうそう、うん、はいどっから来たのみたいな喋ってくれるっていう海外結構多いんですよ。でなんか喋ってると僕はねアハメドっていう店員さんとめっちゃ仲良くなって、うん、めちゃくちゃ喋る盛り上がってご飯冷めちゃうぐらい喋っちゃうみたいなずっと喋っちゃうみたいななんかゼオさんさ、うん、そのアハメドとさ、うん、ジョジョの話でめちゃくちゃ盛り上がっててめっちゃ盛り上がった。もう私何一つ分かんなくて二人で盛り上がりすぎてなんか料理食べるタイミング失ってたそうそうそうずっとこうやってなんかステーキとか切りながらずっと喋るみたいなえ第何部が好きみたいなそうそうそう、え俺第4部なんだけど俺もみたいなアハメットはすごい人で、うん、ほんとこう自分の名前の発音とかもさ、日本人ってアハメットってカタカナ発音だと思うんですけど、うん、本来はアハメット、そうそうそうアハメドっていうとノーノーノーアハメド何が違うみたいな吐息発音なんだよね、アハメアハメアハメミンメッドアハメッド Yes! Perfect! Perfect! And he loves a JoJo JoJo! JoJo! いろいろ喋って、まあいい思い出だったそう。で最後に、うん、コーヒーを仲良くなったからなのか何なのか、うん、コンプリメンタリーだよって、そう、うん、コーヒーを2人ともごちそうになって、本当にすっごいいいホスピタリティの高いレストランだったね。うんそうだね、うん、また行きたいなって、また行きたい。ここもね結構おすすめレストランになるかなと思います。はい、じゃあそれでは次、天候でキックに乗れない日もあるかなと気になってます。なるほど、うん、まあ、やっぱ天気の話、うん、天気はね気になりますよね、うん、で気球がね飛ばない日はあります。一応統計上っていう話なんですけど、365日中200から300日は飛ぶらしいです。だから3分の2は飛ぶ、うん、3分の2からもうちょっとか4分の3とか5分の4とか6分の5とか飛ぶ飛ぶらしいです本当に。でさっきもちょっと言ったんですけど、僕たちは8日中6日12月で飛んだので、うん、まあ確かに僕らの体験的にはそんぐらい飛ぶし、うん、75% 飛んでるよね。そう、ただハイシーズンの5月から9月の間に行って3日間行っても1回も飛ばなかったっていう人もいるので、まあ、それこそ3分の2は飛びますっつっても3分の1を引き続ける人もいるんで、まあ、そればっかりは本当に日頃の徳を積むしかないかなっていう感じです。間違いない、うん、なんかスミちゃん徳とか積んでる？積んでるよ毎日。あ、そうそうなの毎日8時間寝てるよ。めっちゃ寝とんめっちゃ寝とん最近運が悪いの寝てないせいかな。そうだよ確かに寝るとね大体いいことある。そう、大体運良くなるから、うん、そうそうそう。なんでとりあえずその気球としては毎日飛ぼうとする、うん、トライはするんですけど、うん、風が強い日と雪の日とかは飛びません、うん、ただ結構な確率は飛ぶらしいです。で天気が良くなってほしい人はよく寝てください。はい、はい、最近トルコが治安が悪いと言われてますがどうでしょうか。なるほどね。僕たちも確かにね行く時に、うん、ギリシャのサントリーニの後にカッパドキア行くぞってなったんですよ、うん、ほんでトルコとか、まあ、当然調べるじゃないですか。次行く国調べてる時にアンカラで爆破事件が起きたんですよ。でやべえじゃんって、ね、爆破事件とかシャレにならんぞって思ってて、トルコ詳しい友達に聞いたんですけど、いや別にトルコなんてたまにあるやん爆破事件みたいな気にしなくていいよみたいな言われたんですよ。で彼が言ってることが合ってるかどうかは分かんないですけど、まあ、僕たちは結果行って治安は全然良かったんで、うん、カッパドキアギョルメに関しては、まあ、そんなになんか変なこと起きないんだなって、まあ、僕らは現地で見て感じたので、そこは友達に聞かれたらあ全然大丈夫よって言うかなって感じです、うんうん、まあ、ただもちろんその 100% って全部においてないので、僕らが友達に聞かれたら別に全然気にしなくていいよって答える感じです、うん、で一応本当に行っちゃいけないかどうかっていうのはその国、今回で言うとトルコの日本領事館のホームページにそういう情報が出てないかどうかっていうところと、日本の外務省にここは行っちゃダメですっていうニュースとか出てたりするので、この2つを見ると大体ガチで行っちゃいけない国とかが分かる。例えば今で言うとニューカレドニアとか、ああいうとこはもう行っちゃいけないですとか外出禁止ですって書いてあるんですよ。なのでトルコは今のところそんなニュースはないんですけども、行く前はその2つを確認すると良いかなと思います。はい、じゃあそれでは次、おすすめのホテルを教えてください。うーん、なるほど。あの僕たち Vlog で紹介しているのが1個がチャーミングケーブホテルっていうホテルと、うん、もう1つはミスラホテルっていうホテルなんですけども、
実は今回ね、初めてこれ言うんですけど、うん、僕たちもともとそこを狙ってたわけじゃなくて、うん、めっちゃ行きたかったホテルが実はあるんですよ。本命があって予約できなかったからそっちに行きました、うん、行けなかったんで、これは行ってないっていう前提で聞いてほしいんですけど、もともとその行きたかったホテルっていうのがコザケーブホテルっていうホテルになります。ここは調べてもらったら分かるんですけど、まあ、ミスラーケーブホテルと僕たちが泊まったチャーミングケーブホテルの近くにあるルーフトップがすっごいおしゃれなホテルになってて、ただ三つ星ホテルなのでそんなに高級っていう感じではないんですけども、世界中のインフルエンサーがそこに集まってそこから写真を撮るっていうのがすごいね有名で、で僕たちもその例に漏れずそこから写真を撮りたいぞってことで見てたんですけど、そこねシーズンがあって冬のシーズンは閉まってたんですよ。だったのでもしコザケーブホテルに泊まれる方はそっちを狙って見てもらうっていうのが個人的には良いかなと思います。でさらにこのコザケーブホテルって何がいいかっていうと、この場所も映えてるっていうのもあるんですけども、ホテルに所属してるクリエイターフォトグラファーがいて、そのクリエイターも、まあ、インスタとかいろんなまあ写真界隈ではすごい有名な方なんですよ。僕がすごい好きなサムっていう人なんですけど、サムのその写真とか映像ってすごい素敵なので、クリエイターがそこ行ってサムに撮ってもらうとか、ホテルじゃなしにしてもサムにガイドしてもらうとっていうのを結構やってるっていうのを事前に見てて、ああ行きたいなと思ってたんですけど、まあ、残念ながらその冬のシーズンは閉まってましたという感じです。僕たちが行った中だとチャーミングケーブホテルは間違いなく良かったです、うん、ルーフトップのねおしゃれさも間違いないし、ホテルのサービスもすごい良かったし、であとはまあ猫様たちがねめちゃくちゃ可愛いんで、うん、ここはね結構最高のホテルかな、うん、もう文句はないホテルかなと思います、うんうん、もう一個泊まったミスラケーブホテルもめちゃくちゃ良かったんですけど、スミちゃん的にはチャーミングケーブホテルの方が良かったって感じかな。そうだね、施設的にはミスラケーブホテルも非常に広いし素敵なんですけど、うん、チャーミングの方がホスピタリティとか含めて全部良かったから、うん、チャーミングの方が良かったかな。なんか違いで言うと宿泊する部屋に関してはあまり違いがない、うん、ケーブルームというか、うん、洞窟の中の部屋っていう感じで、ミスラホテルは部屋数がめちゃくちゃ多いんで、かつそのテラスも充実してるんですよ。そこでシーシャ吸えたり、そうそうそう、ご飯そこで食べれたりとかできるんですけど、うん、部屋数が多いんで人も結構多かった、うん、ごちゃつくまではいかないんですけど、ちょっと人多いなって感じの印象、うん、当然その店員さんも増えたり宿泊者数も多いんで、うん、ちょっとごちゃってるというか、てかまああるじゃないですか、日本のビジネスホテルとかも、うんうんねうん、人数多かったら大変じゃないですか。まあそんな感じだったんですけど、ファシリティはねすごい広くて良かったです。まあどっちもねいいので、この2つはおすすめできるかなと思います。次の質問は食事です。なるほど。チーズばかりで野菜不足になりますか？どんな質問？どんな質問？チーズばかりでほんまに書いてある。ほんとほんまや。チーズばかりで野菜不足になりますか？いや、ならんやそれえ、なんで？いや、ホテルに宿泊してるから、うん、チーズばかりにはならないけどね。そうだね、うん、ホテルは普通のビュッフェで、うん、まあ、チーズは多いですよ、確かに、うん、でも名産なのかな、わかんないけど、あ、チーズ多いね。そっか、ヨーグルト発祥の地だから乳製品とかもしかしたら他の国と比べると多いかもしれないですけど、うん、パンもめっちゃ食べるし、ケバブも食べるし、うん、野菜も置いてあるし、フルーツも置いてあるんで、うん、そうだね、うん、ただ野菜は意識してビュッフェで取ったりとか、うん、もう自分次第なんで全然チーズばっかりにはならないかなと思います、うん、英語も喋れない人は行かない方がいいんですか？いや、絶対行った方がいいです絶対行った方がいいです もう英語喋れないなってこんなちっぽけなもんなんで、いや全然大丈夫ですよ。日本人ってやっぱ島国ど根性あるんで、うん、英語喋れないどうしようみたいな、うん、世界行ったら分かるんですけど、英語喋れない人なんて無限にいるんで、ヨーロッパの人もフランス人もフランス語しか喋れないし、うんうんうん、フランスにいる時もスペイン語しか喋れないスタッフさんとかいるそんなんすよいるのよ。そうそうそう、なんで別に日本人が日本語だけしか喋れなくても、うん、普通っすマジで大丈夫大丈夫、うん、でまあそのお互いあっちも慣れてるんで、ホテルの人とかは、うん、で Google 翻訳とか使って伝えるとか、紙に書いて伝えるとか、うん、そういうやり方でコミュニケーション取るっていう感じでいいと思いますし、まあ、そんなんでいかないぐらいだったら人にめっちゃ迷惑かけるつもりで行って大絶景楽しんで、絶対一緒に一度の思い出になると思うんで、本当にこればっかりはもうそんなことで行かないなんて思わないでほしい。行けるんだったら絶対行った方がいいです言語はぶっちゃけどうにでもなるんで、どうにでもなります、大丈夫です。
ガレリアイクマンの予約方法を教えてください。なるほど、あの絨毯のフォトスポットですね。絨毯屋さんなんですけど、絨毯に囲まれた、まあ、唯一無二の空間があるんですけれども、これの撮影の予約方法を教えてくださいっていう質問で、料金表があるんですよ。あの普通に自前で撮るには1時間いくらとか、うん、いくらだったか忘れたけど、ちょっと後で表示します、うん、普通に自前で撮影するパターンと、フォトグラファーに頼むパターンと、フォトグラファーにドローンを飛ばしてもらうパターン、この3つ確かあった気がするんですけど、ホワイトボードで書いてあったんで、もしかしたら現地で今変わってる可能性もあります、うん、で僕たちが行ったのは12月でオフシーズンだったので、マジガラガラだったので、行ってもう自分たちで撮影しますということで、お金だけ払って自分たちで撮影しましたっていう感じです、うん、これはね、あらかじめ初日とかに行って、オーナーがいるんで、おじちゃんが、うん、直接聞いた方がいいと思います。いつ空いてるみたいな感じで、うん、こういう撮影したいんだけどって言って OK もらっとくっていうのがいいかなと思います、うん、ちょっとね、1個心配というか、僕は情報持ってないんですけど、ハイシーズンは人混むんじゃないかなと思うんですよ、うん、確かにね、5月から9月は、うん、なのでいずれにしても早めに行ってオーナーのおじちゃんに相談するっていう感じがまあいいかなと思います、うん、はい、それでは次、冬に行こうと思ってるんですが、持ってった方がいいものありますか。なるほど、まあ、冬はとにかく寒いんで、うん、もう手袋とマフラーとニット帽かな、うん、まあ、持って行った方がいいかなと思います。もちろん、ね、アウターとかもそうなんですけど、うん、末端冷えるとマジで寒いんで。なんかすみちゃんあります？私が持ってった方がいいなと思うのは、うんうん、映えワンピ、うんうん、なるほどね。寒いんだけど、やっぱり一生に一度の思い出を、うん、冬服って映えないから絶対ワンピは持ってった方がいいと思う、うん、私はマイナス1度とか0度ぐらいの時に、うん、あのフォトグラファー撮影とか自分たちでも撮ったんだけど、うん、もう我慢我慢なんだ。めちゃくちゃ我慢。寒いけど、うん、やっぱりね、うん、絶対あそこはワンピがいい。あ、そうだね。正直、あ、わかるわかる。その場に合った服装しないと、うん、本当に映えない。わかる、うん、それね、世界旅行しててめっちゃ思うんだけど、うん、その土地にあった服装ってマジでめっちゃ大事で、うん、僕最初ね、ストリート系好きなんで、うん、ストリート系の服着てドバイとか行ったら、うんうん、マジでなんか全く合ってなくて、場所と。確かに。それで結構その土地どっちにあった、うん、まあ、男性は特にむずいじゃん、うん、女性はそのワンピとかさ、うん、あるけど、男性特に、まあ、シャツとか、ヨーロッパだったらやっぱシャツと長ズボンとか、うん、まあ、ストール巻くとか、ヨーロピアンっぽい格好があったりとか、そうそうそう、うん、いろいろあるんで、こういうのは結構大事だよね、うん、じゃあその次行きますか。はい、おすすめの気球ツアーはありますか。なるほど、うん、ツアーは街でも結構予約できるんですけども、うん、僕たちはホテルで予約できたんで、現地行ってホテルで全部予約しました。で、僕たち体験してすごい良かったなと思うのは、アメ車でラブバレーに行ってで、自分たちで撮影するっていうツアーがすごい良かったかなと思います、うん、そのアミシャはラブバレー行った後に有名な洞窟が近くにあるんですけど、うん、そうそう、奇岩の洞窟に行ってそこでも写真撮るっていうのをやって、うん、でそれね、すごい楽しかったかなと思います。で、ちなみにツアーに関しては、気球って毎日飛ぶ飛ばないの判断があるんで、その飛ばなかった日に関してはキャンセル普通にしてくれたり、リスケできるんだったらリスケもしてくれるんですよ。飛ばなかったからもうキャンセル費半分返ってこないとかっていうのは基本はないかなと思うんで、そこは安心してもらっていいかなとは思います。そしてもう一個、ツアーでめちゃくちゃこれ質問受けるのが、僕たちフォトグラファー撮影ツアーってやつに参加してて、うん、でそれの動画を、まあ、その YouTube とかインスタとかに載せてて、その質問めっちゃもらってるんで、めちゃくちゃでこの動画の後半はそのフォトグラファー撮影に関する質問を答えていこうと思います、はい、でまずこのフォトグラファー撮影って何ぞやっていう話を話そうと思うんですけれども、うん、まずこのフォトグラファーツアーっていうのは、これパッケージとかではなくて、僕たちが独自にインスタでこのフォトグラファーめちゃくちゃ素敵やなっていう人を何人かピックアップして DM を送りまくって、日程が空いてた人で撮影をお願いしたっていう、まあ本当に個別のオーダーメイドのプランになるんですけれども、今回僕たちがカッパドキアに行った時に空いてた日程の人が村戸さんっていう方が空いてたので、この人に撮影を依頼しました。で撮影プランは完全オーダーメイドで、僕たち自身も写真や映像は撮れるんですけども、自分たちだけでは撮影できない気球の中に入るインサイドバルーンと、失踪する馬の中で撮影するホースランニングと、基本の気球夫婦撮影をお願いして、かなり思い出になったっていうプランになります。ちなみにこれ価格については、この施設利用費とあと4人撮影隊の方がついてくれて、込み込みで12万円ぐらいだったんですけども、結構ねこの3種類の施設、うんうん、気球の中入るとか、うん、馬を走らせるとか、そうそう、これも含めて、まあ、12万なんで結構リーズナブルな価格なんじゃないかなと思います、うん、もちろん写真も
映像もいっぱいもらえるっていう感じです、うんうん、でこの動画については Vlog で上げてるんですけども、このフォトグラファー撮影について質問たくさんもらってるのでそれをお答えしていこうと思います。じゃあすみちゃん、はい、この黒のドレスとヒールは現地でレンタルしましたか？でまずこの黒のドレスはフォトグラファーの方にレンタルしました。でこれフォトグラファーの方によると思うんですけど、今回依頼した村戸さんは2種類のドレスをレンタルしてて、ホワイトとブラックがあったんですけど、私はブラックにしました。ヒールなんですけど、ヒールは自前のものです。でこれ実際自分で持ってきた自前のワンピでもいいので、レンタルするか、まあ、自前するか、どちらでも大丈夫です、うん、あと街中にはこのでっかいドレスってフライングドレスっていう名前なんですけども、うん、フライングドレスのレンタルショップって結構あるので、もしその好みの色がフォトグラファーが持ってなかったら個別で借りてくるとか、うん、まあ、もしくはねフォトグラファーさん自体が持ってないパターンも多分あると思うんで、あとサイズが合わないとかも全然あると思うんで、うんうんうん、そういうパターンの時はフォトグラファーさん経由でフライングドレス屋さんのドレスをレンタルするか、自分でレンタルするかとか、そういった形でレンタルするっていう感じになるかなと思います。はい、それでは次、馬撮影はどこで探したか教えてください。なるほど。僕たちはそのムラットさんに動画と写真を送って、これやりたいって言って村田村経由で牧場にアポ取ってもらって予約してもらったんですけれども、基本的にこの牧場って1個しかなくて、ホースランニングをする牧場がダルトンブラザーズっていう牧場になってきて、あのインスタとかでもね結構見るんですけども、みんな同じ場所でやってます。でどうやるかは正直僕その村田さん経由で予約したんで分かんないんですけど、まあ、もしかしたらダルトンブラザーズの牧場に直接連絡取って、あとホームページもあったので、ホースランニングやりたいっていう形で予約すればできるじゃないかなとも思うので、ホームページをまずは見てもらうというところと、あとはそのお気に入りのフォトグラファーさんがインスタ経由で見つかれば、その人に聞いてみるっていうのもありかなと思います。はい、っていうのが大体いただいた質問の中で回答したんですけれども、最後に僕たちが現地に行ってみて気づいたこと、ティップスを最後お伝えしていこうと思います。じゃあまずね、ティップス一つ目なんですけども、ケーブホテル、洞窟のホテルの内部の実際の感想みたいなのをシェアしていこうと思うんですけれども、うんうん、この洞窟のケーブホテルっていうのは本当にまあここでしかないような石灰岩の壁に囲まれた洞窟の部屋に泊まるんですけれども、まあ、なかなかねエンタメとしては楽しかったです。ただね、僕たちちょっといろいろ編集したりとかの用事があって4泊を2回したんですよ、うんうんうん、ほんで8泊したんですけど、正直ね長期滞在をするような部屋ではなかったなっていうとこがまあ正直あって、窓ないしマジの洞窟なんで、洞窟に4日間ずっと閉じ込められてるつらあれだけど、編集したりとかも出て結構気が滅入るじゃないですか、日光浴びたいみたいな。ちょっと薄暗いんですよ。薄暗くてやっぱ洞窟奥がこうあるんで湿気が溜まりやすいっていうところがあって、まあエンタメとしては楽しいんですけど、長期滞在にはちょっと向かないかなっていうのはまあ1個、あんま長期滞在する人もいないと思う。いないと思うけどね、そんな感じかなと思います。あともう一個、気球に関するティップスなんですけど、まあ旅程を行く前に皆さん立てられると思うんですけど、気球が飛ぶタイミングっていうのは朝一、日の出の時間の1時間のみです。ここはね結構押さえてもらって、で毎朝上がるんですけど、朝日の出前から気球は上がり始めて、日がしっかり上がったら気球が着陸するっていう感じの、まあ、一日の流れになるので、例えばそのさっき言った絨毯屋さんとか、あとはピジョンバレー行きたいってなったら、その後に旅程を組むっていう風に旅程立ててもらえるとうまく旅程が組めるかなと思います。でちなみに僕たちは12月に行ったんですけども、日の出の時間帯が7時から8時ぐらいだったんで、だいたいそのぐらいに起きてとことこ気球見に行くみたいな流れでした。本当朝活だよね。朝活だったね、うん、しかもねもう超感動するから、感動する、目バッキバキな脳みそのアドレナリンやばい。 それだけ注意っすね。朝からもう 120% 使い果たすみたいな。そうそうそう。で基本も朝1時間気球を見た後に朝食食べて、うん、まあ、その後おのおの好きに活動するんで、うん、いいよね。で猫さんと一緒に朝食食べてね、そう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 、うん、一日がものすごい充実するから、なんかその後昼間暇になっちゃうんで、なんか絶対入れた方がいいです、うんうん、まあ、僕ら結構クタクタになって寝て寝てたよね。そう寝てた。まあただね、サラリーマンの方とかはなかなかそんな長期間はないと思うんで、うんうん、昼はどっか行くっていう、ピジョンバレーだったりレッドバレー、あと絨毯屋さんとか、うん、ランプ屋さん行くのもいいかなと思います、うん、次のティップスなんですけども、支払いに関するティップスで、カッパドキャってクレカ使えるんですけども、現金持っとくと割引してくれる店結構多いので、まあ余裕がある方は現金持ってってもいいかなと思います。で僕たちは世界旅行してるんで、あんまね紙幣持ちたくないんですよ、うん、どうせ買えても次の国行っちゃう、うん、
って使えないんで、なるべくカードで済ましたいんですけど、カッパドキアは結構そのツアー予約するときは10万円とかが例えば8万円になるとかいう割引があったんで、街の ATM でキャッシング機能を使って現金を下ろして現金で払うみたいな、そういうことをねやりました。でただこれ一個注意点があるんですけど、僕キャッシング機能は結構お得なのでよく使うんですけど、空港とかで買えて行くじゃないですか、で余ったお金をまた空港で日本円に変えたりとかするじゃないですか、なんか割引やってもその分の、今円安とかあるんでその分の損失ってどうやねんってところもあるんで、なんかもう最初からクレカだけでも行ってもいいのかなか。あ、でも現金しか使えない店もあったか、バスとかさ。唯一お水だけ買おうとした時に何リラ以下は現金じゃないとダメっていうコンビニがあって、その時は現金必要だなと思います。多少はあった方がいいかなっていう感じですね、っていうのがまあ街の話なので、クレカでだいたい生活はできるんですけど、現金あると便利なタイムが出てくる感じになります、そして困ったら最悪 ATM があるんで、クレカのキャッシング機能で現金を下ろすというやり方がまあ一番ベストかなと思います。で最後にこれちっちゃい話なんですけど、さっきねケーブホテルの中で仕事すると結構日光入んなくて見えるみたいな話があったんですけど、街中カフェ、ね、めっちゃあるんですよ、僕たちおすすめなのがホッパーカフェハウスっていう、あの綺麗なね現代的なカフェがあって、そこ電源あって仕事結構ゆったりできたんで、もしそのカッパドキア行ってでパソコン触りたいという人がいたら、バーコーヒーハウスっていうところに行くのはまあ個人的にはおすすめかなと思います、すっごい可愛いパグがいるんですよ。そう、可愛いパグがいて、ドーナツとか食べてそうパグ触ってそうなんでそこ行くのがおすすめかなと思います、はい、ということで今回の動画いかがだったでしょうか。参考になったという方はいいね登録お忘れなく、そしてゼオ級の冒険をもっと応援したいという方はメンバー登録の方を概要欄からお願いいたします。メンバーの方にはメンバー向けの方の投稿とか過去のライブ配信とか見ることができます。あとねいろんな質問とかを僕メンバー限定で今結構ねお答えしてるんで、今度世界旅行行くんですけどもやってよかったこと何ですかとか、今度ここ行くんですけどどうしたらいいですかみたいな、そういうね問い合わせ箱っていうのをメンバー限定で開放してるので、ぜひともそこをご活用ください。それでは次回の動画もお楽しみにしてください。人生は自己実現と家族孝行、手を受けの冒険は続く。